川チャンネル。どうも、川チャンネルです。今回は東京キャンプさんの焚き火台で遊んでいきたいと思います。組み立て完成しました。ここにこちらのカスタムウィンドスクリーンをつけます。はい、つけ終わりました。それでは火入れをしていきたいと思います。これもつけときます。こちらの鹿肉を焼いていきます。
ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。